はい、皆さんこんにちは、こんばんは、ゆうなです。今日は信長の野望新政やっていきたいと思います。皆さんは信長の野望でどの勢力から始めますか？私は信長の野望をやるときに真田から始めるのが好きなんですよね。で、もともと真田家が好きっていうのもあるんですけど、絶対絶命感があるところから成り上がっていく姿が楽しいし、結構難易度があるので好きなんですけど、今回新政ではね、より難しくなってます。では早速プレイの方やっていきましょう。シナリオなんですけど、シナリオは今回小牧長久手の戦いからやっていきたいと思います。小牧長久手の戦いと夢幻が如く、夢幻が如くでも始めることは可能だと思うんですが、夢幻が如くは他の大名でもうシナリオがクリア済みなので、私は小牧長久手の戦いから始めていこうかなと思ってます。この小牧長久手の戦いだと何が難しいかっていうと、沼田城の城主がすでにもうね、矢沢さんに決まってしまってるっていうところだよね。そしてこれが勢力図になってます。で、真田昌幸、真田家は今武将が13人、少ないね。これでも一応ね、新武将を1人入れてます。なぜかというと、今回真田家でしかも上級でプレイするということで、かなり大変な状況になるんじゃないかと。配信でね、一回お試しでやったんだけど、その時に新部署の扱いどうしよう、入れた方がいいかな、どうしようから相談した時に、新部署入れた方がいいんじゃないかって、さすがに入れましょうっていうお話になったので、新部署入ってます。で、上杉と今、従属関係になっていて、上杉が今、武将が36だね。前世紀より弱体化している上杉だけど、まあ、この真田家にとってはちょっとね、怖いよね。で、徳川家は圧倒的、武将81。まあ、この時はもうね、エース武将揃いの徳川家。この時はもう本当に、戦ったら勝てないね。どこから戦っても勝てない。真正面だろうが、ちょっとね、横からだろうが、もう目つけられたら終わるっていうレベル。はい、そして、北条家。北条氏政。で、武将が47。この3つの勢力の中で一番ね、ちょっと北条との付き合い方がキーポイントになってくる。配信で研究してたんだけど、この北条はね、味方につけた方がいいね。この北条との付き合い方、うまく付き合っていくことが一つの定石になってくるんじゃないかなと今のところ思ってます。じゃあ真田家のね、武将を見ていきましょう。まずね、この攻略の肝になるのが真田昌幸。まあ、金徳表裏卑怯とか持ってるんだけど、まずね、大事なのが、この老怪。この特性が、マジすごくて、ノンリスクで土下座外交ができる。もう、うまいこと、こびて、そして、手を切って、またこびて、土下座して、お願いします、仲良くしてくださいって、これをね、繰り返すという。めちゃめちゃな、真田昌幸っぽいし、面白い。で、そして、信幸はね、やっぱね、強いね、バランスもいいし。こんな感じになってる。まあ、真田家ね、まあ、強い武将が、ちょっと人材不足なところあるけど、この辺をうまく使っていくのが大事になってくるね。真田幸村は、六門戦、兵力減少、自軍の攻撃力アップ、まあね、日本一特性、この辺はね、まあ、ゴリゴリの戦闘タイプ。でゲーム言うな。まあ、さっき言いましたけど、新武将で、まあ、すごいね、特性と、まあ、先方に金徳になってるんですけど、まあ、この辺はね、序盤、ちょっと目立たないところに置いとくんで、まあ、許してください。山手道の、まあ、姫武将がね、入ってますね。村松殿。いやー、なんかさ、新生思うけど、めっちゃね、女の子、姫がね、可愛い。で、あとは、こんな感じに、あ、そう。矢沢さん。さっき序盤も動画の本当に開始すぐにもちょっと触れたと思うんですけど、矢沢さんがね、一つ、ね、小牧長久手で難しいポイントかなと思うんだよね。沼田城にもう矢沢さんが上司として配備されている状態なんだよ。で、これが夢幻が如くだと、まだイベント的に上司がね、設定されてない状態になるから、そこからできるから、そこで強い上司を設定すればいいんだけど、もうこの時ね、矢沢さんがね、沼田命の矢沢のおっちゃんがね、あまり強くないんだよね。だからこの辺をうまくやりくりしていかなければいけないのが、ちょっと小牧長久手の戦いから始める、まあ最序盤のちょっと悩ましいところではあるかなと思います。まあ、
手駒はあまりね多くないんですけど、ここから天下統一目指していきたいと思います。いやー、本当に新生では弱小勢力から始めるのがマジで難しい。なのでただただ難しいんですけど、今回は上級からね、先ほども触れたと思うんですけど、上級からやっていきます。我が計り事が乱世に通ずるかな。まあ大体ね、この時代の歴史背景を言ってるんですけど、真田家で天下統一を目指すというね、私の目的からすると、まあ、ここに出てくる人たちにどうやって、まあ、土下座外交をうまいことして生き抜いていくか、まあ、そんなね真田家のストーリーになっています。まあ、もちろんねこのストーリーの中でね、今真田がフューチャーされることは全然なくて、真田の真田もなかったね。でも私はここから天下統一を目指していく。で、今どんな感じになっているか詳しく見ていきましょう。まあ、唐沢山城、まずここをね取るか否か悩ましいところではあるんだよね。まあ、この辺に北条がいて、そもそも唐沢山城を取るか否かっていうのは何が重要かっていうと、まあ、人材だね。まあ、関東進出するかどうかとは関係がなくて、まあ、人材不足ですからね。で、上田城がここにありますと。で、今の状態は外交を見てみるとですね、上杉と今従属関係にありますと、主従関係にあり警戒を解いているということなんですけども、上杉と従属関係にあると他と外交ができなくなるんですよね。ということはだよ、上杉がここにいると、で何が、まあ、上杉と徳川と北条何が一番怖いかっていうと、位置的にもね北条家怖いんだよ今ね。ほら、心中先以外は外交できませんって書いてあるでしょ。そして今の状態を見ると、北条と徳川は同盟関係にあるんだよね。だから北条に従属すれば徳川とも同盟関係になれると、でおのずと上杉に敵が絞れるというわけなんですよ。なのでまず最序盤はじめ開始時は上杉と従属関係にあるんだけど、まあ、上杉の従属関係を切ると、そっから始めていきたいと思います。じゃあさようなら上杉さん。これはよし、ね、老化が発動していると、だからノンリスク、速攻裏切りました。で、今作の面白いところは、新生の面白いところはもう速攻ここで心中できるノンタイムで、では心中していきましょう。お願いします。で、北条さんに従属しましたと、まあ、いいんですけど、従属したはいいものの、裏切った上杉を攻めることは、速攻攻めることはまずできないね今の時点では。じゃあ佐野家、まあ、この辺りをね攻めていこうと思うんだよ。まあ、配信中も佐野家を攻めたんですけど、マジでギリギリだったんですよね。ただ徳川と北条と今同盟関係にあるので、ギリギリ間に合うとは思うんですよ。ここね一つポイントなんですけど、関東にね出たいわけじゃない、ただただ人材が欲しい。なので佐野家に攻めていきたいと思います。とりあえずね、この人事はさっさと早くやっとこうね。軍はちゃんとね人事を早く割り振りしとかないと育っていかないので、この辺は早さ勝負でパパッと任命していく。じゃあ沼田城もやっていきましょう。上田城は矢沢のねおっちゃんがいるんですけど、やっぱ能力がちょっと低いので、この辺は部隊の能力をね、強い部隊を作っていきたい。高めの武将を、能力高めの武将を置いとくのがいいね。上田城は正幸一人で何とでもなるからね。じゃあ早速その家攻めていこうかなと思うんだけど、まあ、実際ちょっとね悩んでるところはあるんだよね。まあ宇都宮、まあ、人材だけで取れるんだったら宇都宮まで行ってもいいかなと思うんだけど、兵単が伸びすぎてちょっと兵糧が厳しくなるから、宇都宮までこのゲームの性質上伸ばす必要ないかもしれないね。ここはちょっと悩ましいところで、本当の正解はまだわからないけど、今のところ私はそう答えを出している。まずお金と武将がないと何もできないから、まず佐野家、唐沢山城、行きましょう。で、まあまあね、唐沢山城も遠いんだよね。まあ最短で50日でしょ？
で、ここでイデウラ州がいることによって部隊が3部隊になっている。これはマジでありがたい。ここを取らないと金も人材もなくて、内政もねままならないし、もう兵糧ゼロだし、腰兵糧もギリギリだし、やばいことになりますよ。ここは一歩間違ったら失敗する、まあ、配信でも一回失敗したんだけど、だからちょっと配信とは違う感じで攻めていこうと思っています。これね、出てきてるね。ここ三方向から最短で唐様山城に出てきてくれているイデウラ州ね。イデウラ州はちょっとね回り込んでもらって、じゃないと正幸のね進軍邪魔するんだよね。よろしいですか。やば、従属してるのお金までもらえる。ありがとうございます。至れり尽くせりじゃんね北条。どうも今お金ないからさ、50でも助かるぞ。ちょっとなんかお金もらえるみたいだし、政策もやっちゃうか。少しだけ目処がついたしな。よし、北条ありがとう。制度改新は大事だね。レベル上げておかないと。っていうか浄化施設も作るの忘れてた。これでいいね。じゃあ小人帳で OK。 始めよう。順調に進軍してるね。北条家の土地通らなかったらかなりね腰兵糧厳しくなるんだよね。で矢沢が北から、で井出浦が南に回り込んで、もうルート確保してるから、正幸がまっすぐね、もうど真ん中から突っ込んでもらう。次なる手はいかに、うん、で囲み込むと。これで腰兵糧もギリギリだと思うね。70日か、70日あったらギリギリいけると思うんだけど、配信中にやった時も腰兵糧が足りなかったんですよね。腰兵糧がゼロになると兵の損害が激しくなるから、絶対に腰兵糧は後の、残りを残したまま制圧する、まあ、制圧しきれば帰る時に腰兵糧はいらないから、1日でもいいから残しておかないとダメなんだ。小人長、多分兵糧は大丈夫そうだから、ちょっと一回内政入れるか。内政も大事だからね。そしたら灌漑水路も作るか。灌漑水路はね、この兵士量も上がるからさ、いいんだよね、強いんだよね。まあだから早めに作っといてもよき。ちょ、上田城のね兵力を上げといて。さて、お、矢沢さんがもう少しで、お、いいね。これさ、各方向2部隊まで攻められるんだっけな。ちょっとどうだったかな。もしかしたら2部隊行けるんだったら3方向に分かれなくてもよかったか。お、イデウラさんも南制圧し終わった。で3方向から包囲したと。唐沢山城さ、まだ耐久こんなに残ってんのか。で、ね、まだ7割くらい残って、7割以上残ってるね。ギリ間に合うかな。力押しの方が手っ取り早い。あ、これ強行に入ったね。強行してくれた。強行するとちょっと兵の損傷が激しくなるんだけど、でも3方向からやってるからもう大丈夫やんね。今作 AI が賢いからさ、まあ、多分強行しないと間に合わないって判断したんだろうね。で強行する必要がなさそうだ。これで包囲になったのかな。なったね。賢いね。その時に動きによってすぐに戦法を変える。多分これ腰兵糧の割合とか残量とか見てさ判断してるんだよね。あと耐久戦切ったね。いけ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 。敵の兵が出撃してきたけど傭兵が発動して攻撃されて、お、速攻速攻やった。最後の最後苦し紛れに出兵してきたけど、いいね、制圧しました。腰兵糧もまだ10日以上残ってるね。いや、ここまではいけるんだよね。もう話はここからだ。登用して人材ありがとうございます。5人の人材はすごい嬉しいね。とりあえずね、関東を攻める気がなくても唐沢山城までは攻めた方がいいかもしれない。金銭的にもそうだし、人材的にも。地方統一の話してるね。まあね、我らが目指すのは天下統一でございますから。でここで騎乗すると一気に騎乗するんだけど、ちょっと待って、腰兵糧とか見てみようか。今残ってる腰兵糧が16日、兵力もほとんど失わず残ってるね。これ配信時にさ、テストでやった時と比べると、今回のやり方が正解だね。全然違うわ。もう兵力も失わない、腰兵糧も16日、これ十分だ。でこれ今PC 版でやってるんだけど、範囲設定で
全部ね騎乗できる。城に戻ります。そしたら唐沢山城の城主は誰にしようかな。まあ、速攻ねこれね任命できるから雪村にするか。雪村にしとけば安心かな。片付けなし。上田城にいてほしい気もするんだけど、まあ真田雪村武将だしね。それな集落の掌握も早くなるし、武将だと3つの群馬で面倒見れるのかな。だからちょっと人材不足になった時にどうにか賄えるからね。お前の喜びにござる。やっぱり今の真田ではまだ人材が足りないね。さっき言ったように真田幸村は身分が武将なので3つまでの軍の領主になれるんだよね。だからちょっと今人材不足だったから唐沢山城に幸村をやったのは間違いじゃなかったかも。だから早く組頭は他の領地に放牧できるようにちゃんと代官にして足軽隊長にねちょっと育成しておかなきゃいけない。そうしないとね出荷できないからね。なのでちゃんと身分を渡して組頭のやつを優先的に代官にしていく。で身分を上げてもらう足軽大将に。片付けなし。これはもうなんかゲームの基礎の基礎なんだけど、初めの方はね私もこの代官にするっていうのも気づくのが遅かったんだけど、もうねみんな分かってるところなんじゃないかなと思うので、内戦の基本の部分はこの辺で大丈夫かな。あ、そういえばちょっと制作見ましょう。あ、制度改新進んでます。六文銭あんま強くないんだよね。なんかちょっといい使い方があったらよかったらコメント欄にお願いします。で今やれることなかなかないから、じゃあ制度改新進んでるのでちょっと委任しに行こう。制度改新が進んだら浄化施設はもう委任しといたらいいと思うわ。すごくバランスよくやってくれると思うし、本拠地以外のねもう軍は任しておいて、ね、どんどんね委任しときましょう。お、気づいたら徳川と上杉もうやり合ってますね。まあ、徳川はほっといたら多分圧勝しちゃうと思うんだ。ただ徳川の問題としては遠いだからね。春日山城は固い。でも海津城は放っておくと、これ二方面作戦してるでしょ徳川。ほっといたら海津城はすぐ落とされちゃう。でも海津城は真田にとっては喉から手が出るほど欲しいんだよ。上田城からも近いし、まあ、沼田城はねちょっとね遠いからね。だからこの舞台は通らせたくない。迂回させたいんだよ。上田城はね通らせたくないんです。そしてここねめっちゃ重要なポイントなんだけど、配信中も何回も失敗した。これタイミングが重要で、このギリギリ上田城を通るか通らないか、もう領地に入りそうってなった瞬間にこれ結構来てるね。で上田城に向かってほら海津城ね、上田城の領地を通って真田の領地を通って海津城目指そうとしてるじゃん。でこいつらね90日以上も今腰ビョロある状態だから、でここでですね北条と従属関係これ破棄しますね。でも老解があるから大丈夫。許さぬぞ、そりゃそうやわで、まあ、すぐねまた仲良くなるんですけど、そうするとこの真田の領地はね通れないことになるんだよね。ほら迂回した。このタイミングですぐ土下座する。すぐ土下座しないと北条が攻めてくる。すいません、すいませんでした。スーパー土下座。ちょっと待って、早く早く、すいません。それでよかろう。オッケーいいんか本当に北条いいんか。でそうするとほらね、徳川は帰っていって兵糧がこの時点で77とか、さっき90日あったからそれだけでも30日くらいは兵糧を消費させることができる。破壊ですと？破壊はいたしません。援護になるでしょうよ。これで真田は一兵も損失なしで徳川の兵を1万以上は削ってると思う。一兵も損失ないのはマジですごい。でタイミング的に北条からも攻められてない。このタイミングで唐沢城もちゃんと内政できるっていうねわけね。落ち着いてね時間稼ぎができた。でそしたら次は木を見て海津城を攻めたいんだよ。海津城欲しいから。まあ、さっき1万以上は兵損失させたでしょうっていう話をしたんだけど、まあ、どんな感じで兵を削ってるか見ていこうか。腰病老が61日とかになってる。
もう97日とかあったから、それを考えると腰病労もすごい減ってるんだよね。でそれだけじゃなくて時間稼ぎもできてるから、でここで徳川と上杉がやり合ってくれて消耗し合ってくれると。でそうなってくると坂戸城とか欲しくなるじゃん、384しかいないから。ただ坂戸城を取ろうとすると上杉が兵を回しちゃうから、徳川と上杉の拮抗関係がさ、バランスが崩れちゃって徳川がね勝っちゃうんだよね。だからあえてここは手を出さないで見てる、天秤をね操ってるのは、真田家だっていうこと でバランスを見てこう見てほしいんだけど、兵力では徳川が上回ってんのに兵糧がないから腰病糧が尽きて帰っていくんだよね。どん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 減って、普通に考えればさ、兵数だけで言ったら徳川圧勝ってなるんだけど、私が上田城を通さなかったおかげで腰病糧が消耗されてどんどん兵力を削られていく。後で美味しくいただくためにも海津城の耐久をできるだけ減らしてほしい。もう今か今かとね、真田家は機を待っているわけだけど。で上杉がまた増援送ってきたね。見て、坂戸城なんてもう90しかないぞ。狙ってくださいと言わんばかりだけど、それでも坂戸城には手を出さない。おお、冬が来た。雪が降ってる。承認。この辺の冬は寒いぞ。でも言うてまだ10月なんだけどね。もう標高が高いところはもう雪が積もってるね。言うて今耐久が海津城が半分以下まで行きましたな。徳川の腰病論はないから今しかない。行きますぞ。いやここでさ、坂戸城に沼田の兵をね動かした方がいいね。坂戸城を取りたいわけじゃないんだけど、上田城の兵力をね極力削りたくない。極力上田城の兵は残しときたいんで。で海津城が、お、もう徳川潰れた。兵糧ないからね、ゼロだから、もう死んでいくのみでしょ。減り続けてる、減り続けてる。全然戦わずして兵糧尽きて動けなくなってる。徳川の人たちはさ、兵糧が尽きてるのに向上はしてたからね。だから私たちは欲の利を得る。あとちょっとだよ。で坂戸城に兵をさやったからさ、上杉は坂戸城の方に向かっちゃってるね。じゃないと、オッケー、海津城の方に多分上杉兵来てたもんね。これやばくない？配信中はこの坂戸城に兵を割くっていう作戦はしなかったんだけど、これめっちゃ当たったね。配信中やった時は海津城は取れたんだけど、上田城の兵がカツカツだったんだよね。だけど全然兵が削られてない。こう坂戸城でさ、沼田の兵たちがちょっと気を引いて頑張ってくれたおかげで、別に坂戸城なんて取るつもりなかったんだけどね。そしてこの間に関東の方はどうなってるかというと、いやー、唐沢山城から宇都宮までは取らなくてもいいと思うな。ここは一回配信中でもやったことあったけどさ、上杉の方行った方がいいと思うわ。ちょっと沼田からね兵をやって関東行くこともできるんだけど、そうすると上田の兵が削られちゃうからな。とりあえず海津城の城主を任命するか。ただこの辺はちょっと軍をね徳川に切り取られちゃって領地が少なくなっちゃってるから、これねちょっと美味しくないんだよね。ただ部隊を増やせるっていうだけでもかなりねいいから、海津城を取ったのは十分メリットがあるんだよね。上田城とも連携しやすいからね。腰病糧73日足りるかな。ちょっと飯山城行ってもろて。で、矢沢さんは制圧もオッケー。ちょっと切り取ったね、軍を。こう沼田の兵じゃさ、単独で坂戸城を落とすことはできないし、こう飯山城までは遠くてね、無理だから、とりあえず足止めしてもらおう。頑張ってもらって。で制圧。飯山城のとりあえず軍、制圧してもろて。次はどのように。時間稼ぎね、この沼田の軍は。で上杉と徳川もやり合ってるね。うん、こっちに兵は向けてきてない。飯山城の方にはね、飯山城攻略には
これ以上ないタイミングだ。ただ腰病老が持つかな。こっち見ないでくれ。来てないね。坂道場頑張ってる。矢沢のおっちゃん頑張って。もう坂戸城をさ攻めてる部隊、沼田の部隊はね兵糧切れになるけどいい。少しでも足止めしてほしい。お、強襲強行入ってるね。また包囲に入った。 AI 賢いな。腰兵糧をうまくね残量考えつつ、あ、で坂戸城の方にもまた援軍来ている。まあね、できるだけ足止めしてもらって。もう兵糧ないんだよ。兵糧ないけど矢沢のおっちゃん頑張ってくれてる。やば、飯山城に全然さ舞台来ないね。このバランス感覚マジで大事だね。ここ矢沢のおじちゃんいい仕事してる。ありがとう、ギリギリまで戦ってくれた。もう撤退や、仕方がない。よう足止めしてくれた。根元の舞台が いなかったらさ、上田城の部隊もっと削られてたからね。噂に聞くより寛大な方ですね。で、飯山城包囲中で、飯山城の方には来てない。来てないね。準備を万端整え。もう追われてる。お、雪村の子供だ。こう慢性的な人材不足にマジで助かる。飯山城は兵糧まだ13日ある。お、いけるぞ、いけるぞ、いけるぞ。しょー、これ配信の時無理だったんだよ。しかも全然兵士削られてないんだよね。この飯山城があれば春日山城を攻める足がかりになる。3部隊で攻めれるのはでかいかもしれないね。ここまでは配信で練りに練った甲斐あって定石じゃない。じゃあね、今どんな勢力図になってるか見ていこう。で、飯山城を取った。ここがね上田城本拠地ね。で、海津城を取って飯山城と、ここまで来た。で、配信では飯山城まで取れなかったから、初めて飯山城を取ることができた。しかもほとんど無傷で。で、沼田城ね、矢沢のおっちゃんすごい仕事してくれたね。助かった。足止めでね、上田城の兵士が全然削られなかったのがでかいね。ここからまあ春日山城を目指していくわけだけど、とりあえず今の真田領はどんな風になっているのか見ていきましょう。いや、沼田もうボロボロだよ。頑張ってくれた矢沢さんたち。もう兵士444になったら死だよ。もう死ですよ。で、唐沢山城、ここがちょっと飛び石になってるんだけど、その当時ね圧倒的人材不足と、やっぱ金銭面でも唐沢山城は欲しかった。ただあの時も上司誰にするか迷ったんだけど、真田幸村置いたでしょ。真田幸村にお願いしたのはいいんだが、制度改新がまだレベル3になってないので上司を簡単に移動さすことができないんですよ。変えることができないから、ちょっとやっぱもったいなかったかなっていうところはあるんだよね。まあ一応今関東の要にはなってるんだけど、ゆくゆくは唐沢山城は捨てることになるかもしれない。まあ飯山城から見て、じゃあどこ攻めますかって、やっぱり上杉なんだけど、魚津城は豊臣に攻められてんのか。で、豊臣もこの頃結構もう勢力拡大してるから、魚津のあたりは豊臣が取ってしまうでしょうね。で、こう見るとね、北の方、この柴田城の方は今度は伊達に攻められてるんだよね。ただ配信でやった時は伊達は柴田城までしか攻めてこれてなかったよね。多分平坦的にね伸びすぎると腰ビュールがきついんだろうな。こう全体見るとこんな感じになってる。真田の領地もかなり広がったね。まあここから目と鼻の先なんだけど、まずは春日山城、まあ近くて遠い春日山城、ここね近いんだけど硬いんだよね。堅牢なんだよ、まあ、耐久8700。次回春日山城攻略からやっていきたいんだけど、まあそうだね、本格的な合戦、大きな合戦はまた次回かなということで、お楽しみに。もしよければチャンネル登録、そしてグッドボタンもよろしくお願いします。ではバイニャー。